こんにちは。ミニマリストになりたい私、もちです。この数年、捨て活でいろんなものを手放し、ズボラな私もどんどん心地よい暮らしができるようになりました。一方で捨て活って案外難しくて、物を減らすためにはいろんな工夫とアイデアが必要です。そこで今回は、日々どんなものが捨てられるか試行錯誤する私が、この9月10月に捨てたものをご紹介します。捨て活を頑張りたい方々の参考になれば幸いです。それではスタートです。最近手放したもの一つ目はゴミ箱です。最近ロボット掃除機の導入を本気で検討している私です。いつかお迎えするロボット掃除機に思いっきり活躍してもらうためにも、床に置いているリビング用ゴミ箱と洗面所用のゴミ箱2つを手放すことにしました。今は家にあるゴミ箱は冷蔵庫横に置いている自治体指定のゴミ袋だけになり、ゴミが出たら都度この袋に入れています。水気を含むゴミはキッチンに置いている生ゴミ用袋に入れ、毎日封をしてゴミ袋に入れます。最初は本当に手放していいか不安だったので、ゴミ箱は玄関収納にしばらく置いておき、手放した暮らしを疑似体験してみました。そしてゴミ箱のない暮らしを1ヶ月間試してみたら、むしろ快適ということが分かったんです。良かった点、まず1つ目はゴミ出しの手間が減るということです。ゴミ収集日に家中のゴミ箱からゴミを集め、一つの袋にまとめるという作業がいらなくなり、すでにまとまっているゴミ袋の封をするだけになりました。いちいちゴミが出るたびにゴミ袋まで捨てに行くことの方がよっぽど面倒ではないかとずっと心配していましたが、どこからもキッチンへのアクセスがいい 1K の我が家では大した問題ではなかったです。でももし私がソファで過ごすような生活だったら、わざわざキッチンにゴミを捨てるのは超めんどくさかったと思います。ソファをなくし、ハイテーブル中心の暮らしで活動的になれた今は、もう手の届く範囲にゴミ箱を置いていく必要はありません。ゴミ箱がなくなり良かったこと2つ目は、ゴミ箱用のゴミ袋がいらなくなったことです。週に2回収集日があるのですが、正直洗面所もリビングもなかなかゴミがたまらないので、袋ごと捨てるのはもったいない気がして、ゴミ出しをスキップする日もしばしばありました。ゴミ箱が1箇所になってから、ちゃんと週に2回家中のゴミをリセットできるようになり、とても衛生的ですし、ゴミ箱用のゴミ袋も買う必要がなくなり、お財布にもありがたいです。ゴミ箱は手放してよかったです。最近手放したもの2つ目はスツールです。こちらもゴミ箱と同様、床に置くものを減らしたくて手放すことにしました。ソファーに座った時の足置き場にしたくて数年前に買ったのですが、今ではソファーは手放してしまい、スツールは使っていませんでした。でも気づけばそこにあるのが当たり前の風景と化していて、持っていることに何の疑問も感じていませんでした。ようやくいらないものと気づくことができ、手放すことにしました。床に置くものを減らしたいと、このスツール、そしてゴミ箱2つを手放してから、毎朝のフロアモップがけで動かさなければならないものが減り、より楽に掃除ができるようになりました。最近手放したもの3つ目は歌物です。動画でもたびたび登場し愛用していた歌物ですが、ちょうどなくなったタイミングになり、一度手放してみることにします。どこの場所の掃除にも使えるし、中性洗剤なので肌にも環境にも優しいとメリットいっぱいの歌物ですが、私的に気になるポイントが3つありました。まずは価格です。歌物って詰め替え1袋200円以上もして、他の洗剤と比べかなり高いです。2つ目は泡です。歌物は泡を拭き取るのが案外大変なんですよね。水で流せる場所にはいいのですが、拭き取りが必要な場所には泡が残りがちです。なのでこういう場所は
消毒もできる次亜塩素酸スプレーで掃除していて、歌丸は使っていませんでした。もう一つ気になる点は洗浄力です。これは掃除をサボってきた私が原因なのですが、しつこい油汚れ、水垢はどうしても落とせません。こんなもやっとポイントがあったので、歌丸を使うのをやめてみることにしました。掃除があまり得意でない私なので、科学の力を最大限使って楽にピカピカにしたいと思い、中性洗剤の歌丸の代わりに弱アルカリ性のセスキ炭酸ソーダパウダーと酸性のクエン酸スプレーを最近買いました。酸性のクエン酸はアルカリ性の汚れ、例えば水垢、石鹸カス、トイレ汚れなどと中和反応することにより落としてくれます。またアンモニア臭、タバコ臭といったアルカリ性の匂い消しにも効果的です。ですので水回りのお掃除にぴったりなんです。ただし除菌効果は弱いためカビ掃除には効果がありません。なので私はカビ掃除にはキッチンハイターを使っています。なおクエン酸は塩素系の製品と一緒に使うと有毒な塩素ガスが出ますので、クエン酸とハイターの同時使用は厳禁です。注意してください。一方セスキは弱アルカリ性であるので、酸性である油汚れや皮脂汚れと中和反応することにより簡単に汚れを落としてくれます。なのでキッチン周りの油汚れ、浴槽や衣類についた皮脂汚れ落としにぴったりです。私はコンロ周りには水で溶かしたセスキをスプレーして毎日拭いています。換気扇フィルターは週に一度シンクに温水とセスキパウダーを溜めてしばらくつけ置きしています。セスキを使い始めてから本当に楽に油汚れを退治できるようになりました。実は最近ここに引っ越し始めてから初めて換気扇ファンを掃除しました。実家は羽タイプのファンがついていて、ファンといえばこれとイメージしていたので、一方で私の家はファンがなくて掃除が楽だなーってずっと思っていたんです。でも実はファンがちゃんとついていることに最近気づきました。5年分の油汚れは本当にしつこくて、セスキでつけ置きし油の塊を拭き取って3時間もかかってようやく汚れをある程度落とすことができましたが、とてもヘトヘトになりました。今はもう月1つけ置きして流すだけになったので、とっても楽になりました。こまめな掃除ってむしろ楽なんだなぁと改めてここで実感しました。話はそれましたが、セスキとクエン酸を使って最小限の労力で効果的に掃除ができないか試みています。実際に使ってみた感想としては、セスキはしつこい油汚れも浮かせて落としてくれたので本当に効果を実感しています。一方でクエン酸は軽い水垢であれば歌丸と同じぐらいきれいにしてくれるのですが、しつこい水垢は今のところ落としきれていません。しばらく試してみて歌丸の方がやっぱり良かったか動画でまた共有したいと思っています。また頑固な水垢退治でおすすめの方法があればぜひコメント欄で教えてください。私が今使っている洗剤と効果、おすすめの使用場所を表にまとめてみましたので、興味のある方はぜひ一度動画を止めて確認してみてください。続いて最近手放したものはいただき物の梅ジャムとその瓶です。数年前にお裾分けとしていただき、パンケーキにつけたりヨーグルトにかけたりして食べていました。本当に美味しかったんですよね。でも朝ごはんを食べるのをやめてから使わなくなってしまっていました。それでも捨てるなんてもったいないし、処分も正直面倒と放置し、時だけがこうして経ってしまいました。今はもうたとえパンを食べる時でもこの古いジャムをつけるなんて怖くて到底無理です。見て見ぬふりをしていたこのジャム瓶もようやく重い腰を上げて処分できました。食べ物を処分するのは心が痛みますが、この経験を反省してこれからは食べ物は計画的に食べきりたいと思います。続いて手放したものは日焼け止めです。夏が終わりほぼ使い切ったので処分します。
まだまだ日差しはありますが、最近は長袖を着ていて太陽に当たるのは顔だけ。顔は UV カット力の高い下地でカバーできているので、めんどくさがりな私が次の春夏まで日焼け止めは塗りません。なので私は毎年長袖を着始めるタイミングで日焼け止めは処分しています。今年はちょうどいいタイミングで使い切ることできましたが、もし日焼け止めが余っていても翌年に持ち越すのは気をつけましょう。開封後の使用期限はネットでは1年と言われたりしますが、空気に触れ酸化したり雑菌が入り込みやすく、品質と安全性が低下します。実際私も前の年に使っていた日焼け止めを翌年に使ってしまったことがあるのですが、つけたところにジンマシンが出てしまって大変だった経験があります。自分の肌が大切ですから、もったいないと思わずシーズン終わりには手放すようにしています。続いて夏服の見直しをしていきます。夏が終わったここで、この夏を振り返り、一度も着なかった服や気に入らない服を手放そうと思います。まずはホワイトのリネンパンツです。去年はたくさん着たパンツでしたが、お腹周りのデザインが私の体型には似合わず、ずっとモヤモヤしていました。このように体型が合わないアイテムは合わせられるトップスも限られていて、使いにくいアイテムでした。今回手放します。この黒のトップスも毛玉汚れが気になっていたので手放します。続いてはキャミソールタンクトップ類です。普段カップ付きキャミソールで過ごす私にとっては出番はほとんどありませんでした。それでももしかしたら使うかもとなかなか手放せていませんでした。こちらのグレーのタンクトップはこの夏一度も着なかったので手放します。黒のキャミソールは3つもあります。たまに使うので1個だけ残してあとは処分としたいところですが、ちょっとまだ決心がつかないので1枚だけまずは手放してみます。こちらはレギンスです。運動の時やスカートと合わせて使おうと思っていたアイテムなのですが、この1年近くほぼ着ていません。完全に手放すのはまだ不安なので、2枚のうち1枚だけ手放そうと思います。続いてバケットハットです。かぶっているだけで芸能人の気分になれるのがお気に入りで、夏はもちろん遠出をするときはいつもかぶっていましたが、色あせが気になってきました。こちらも手放そうと思います。キャップを一つ持っているので新たに帽子を買う必要はなさそうです。また今ではあまり使わなくなってしまって汚れも目立つトートバッグも手放します。動画では紹介しきれなかったものもありますが、また今月もこれだけ多くのアイテムを手放すことができました。これからも日々暮らしと向き合い、自分にとって本当に大切なものは何か考えながら少しずつ物を減らしていきたいと思います。手放したアイテムとよく視聴者様からお問い合わせいただくそれぞれの処分方法をまとめましたので、気になる方は見てみてください。処分方法を決める私流の判断基準も動画で紹介していますので、ぜひ概要欄からチェックしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。この度おかげさまで登録者数3万人を突破いたしました。見てくださる皆様、本当に本当にありがとうございます。最初はただ物を捨ててしまうのはもったいないからと記録を残したくて始めた YouTube でした。でもミニマリストを目指して生活をするうちに不思議と自分の価値観が変わって日々の暮らしを幸せと感じられるようになったんですね。そんな私が体験したミニマリズムのパワーをいろんな方に知ってほしいと、動画の内容も今日まで少しずつ変化してきました。まだまだミニマムな暮らしに向けて試行錯誤の日々ですが、そんな姿も皆さんと共有しながら、皆さんと一緒に心軽くハッピーな暮らしを目指していけたらなと思っています。それではこれからもどうぞよろしくお願いします。